このコンテンツは音声だけでお送りします。はい、今日の私のハッピーポイントをお話しさせていただきます。今日幼稚園では一足早いクリスマスお楽しみ会がありました。朝からケーキをいただいてクリスマスムードの中ホールの方へ移動していったんですけども、ホールでは楽しいお話だったりペープスアートとか劇とかちょっぴり難しいクリスマスについてのお話だったり、また素敵な演奏を聴いたりとすごい楽しい会になりました。これ中でもすごい歓声が大きかったのがこうシャンシャンシャンって音が聞こえるんですね。で子供たちもすごいこう耳を澄ませて手にこう耳を置いて澄ませて聞いていて、そこで登場してきたのがなんとサンタクロースが友部幼稚園に来てくれてプレゼント持ってきてくれなかったんですね。その時は慌てて来てしまったのでプレゼントを持ってこられなかったんですけども、すごいその登場してきてくれたことだけで子どもたちすごい嬉しくてキャーって言って立ち上がる子ども子たちもいてすごい嬉しそうにしていました。そこでスペシャルゲストアンパンマンとバイキンマンがなんとそのサンタさんが忘れてきたプレゼントを届けてくれたんですね。すると子どもたちもそれでもすごい嬉しくなっちゃってもう後ろではすごい立ってこう見ている子どもたちがすごいいて、私もそれを見てとても嬉しくなりました。でそのプレゼント、つぼみさんはお給食が終わった後にお昼寝をするんですけども、そのお昼寝している間にサンタさん届けてくれて枕元に置いていってくれたんですね。で朝起きると子どもたちなんかすごいなんか寝ぼけてちょっと寝ぼけているので何これみたいな感じではいたんですけど、すごい起きるともう嬉しくてうずうずしちゃってこう体が自然と動いちゃうみたいな子もいたりして、なんかテンションがいつもより高いみたいな感じの子がすごく多くて、それを見てすごい可愛らしいなっていう風に思いました。また少しだけだったんですけどペンギンさんにも私入らせていただいて、今日どうだったってお話を聞くと、もう全部が楽しかったってみんなこう言ってくれて、それを聞いて私もすごい幸せな気持ちになりました。これが今日の私のハッピーポイントです。ありがとうございました。最後までご視聴いただきありがとうございました。もしよろしければ動画への高評価、そしてチャンネル登録、よろしくお願いします。